子供たち、何を食べているところか当ててごらん。あ、甘いなこのトウモロコシは。はい君、トウモロコシ正解。そんな君には、はい、ぶどう飴、ぶどうの味だ。じゃあ次は何を食べているところかわかるかな。あ、甘いなこの焼き芋は。はい君、焼き芋正解。そんな君には、はい、紅茶飴だ。ストレートティーじゃないぞ、甘い甘い甘紅茶の味だ。理想の比率は紅茶1に対してガムシロップ9。おやおや、ずいぶんお疲れのようですな。どうですか、甘いものでも。あ、はい、ありがとうございます。では何を食べているところか当ててごらんなさい。苦いよ、苦いよ、こんなに苦いもの食べられないよ。この飴をお舐めなさい。まだ答えてないですけど。これは水飴、水の味だ。味気ないぞ。子供たち逃げなさい、あそこに変な格好をした怪しい人がいるんだ。では次、何を食べているところか当ててごらんなさい。これは何だ。しょっぱいよ、しょっぱいよ、こんなにしょっぱいもの食べられないよ。あ、この飴をお舐めなさい。だから答えてないですってば。これはのど飴、のど味だ。おい、こんなのもあるぞ、浅田飴だ。おい、浅田の味だ。やめろ。大丈夫ですか。下がっていなさい。貴様、さっきから甘いふりして糖質カット、一体何者だ。俺様こそが無糖の戦士、シュガーカットだ。浅田の味ってどういうことだ。浅田物産の浅田社長だよ。言うことが辛口だぞ、大人の男も平気で泣かすぞって。そういうお前は何者だ。私の名は天王だ。天王。なるほど、確かに赤くて丸くて大きいだなあ、真央さんよ。お前はなんでそんなに砂糖を欲しがる。甘さだ、甘さ。人工甘味料じゃない砂糖の甘さだよ。スイカには塩をかけるな、黒蜜をかけろ。お前はカブトムシか。それは虫の王様だろ。俺様は甘王様だよ。さあ、練乳をたっぷり絡めて召し上がれ。お前の練乳などケルヒャーの高圧洗浄機で洗い流してくれるわ。ケルヒャー、ケルヒャー、ケルヒャー、ケル。ああ、なんだこいつ。お前、甘さを洗い流されても平気なのか。その高圧洗浄機のタンクの中にさっきこっそり角砂糖を入れておいたのさ。いつの間に。おう、スイートシャワータイム。抜かりないやつめ。乳白色の虹だ。シュガーはカットさせないぞ。参りました。なんで。思い知ったか、この世はな、甘くてなんぼなんだよ。どこぞの OL め、このスイーツ甘くなくておいしいだと。スイーツはスイートだからスイーツなんだよ。甘くないもんが欲しけりゃおでんでも食ってろ。俺がそのおでんにメイプルシロップを垂らしてやろう。お前、本当はちっとも甘くないじゃないか。俺はな、甘くないものに関しては辛いんだよ。分かったらここを立ち去れ。ややこしいぞ、甘王。さらばだ、ケンキョー、ケンキョー、ケンキョー。
ですよね。部長何やってんすか。部長さて誰のことかな。私の名は天王だ。あなたの勤める天栗物産の佐藤部長なんかではない。バレてしまったら仕方ないですね。実は仕事が終わったら時々こうして子供たちに甘いものを配っているんです。私の子供の頃は甘いものは贅沢品で子供たちの喜ぶ顔を見るのが嬉しくて。そうだったんですか。部長、俺部長に言わなきゃならないことがあります。何ですか改まって。俺今まで部長のこと厳しすぎるんじゃないかって思ってました。ちっちゃい会社なんだしもっと甘くしてくれてもいいのにとか。口うるせえな、ほんと鬱陶しいなって。マジ何なんだよこいつはよって思ってました。まあ若い時ってのはそんなもんですよ。考え方が古臭いんだよって。うん、どんくさいしようって。まあうん、あと単純に臭い。え、終わり？はい。いや部長のことこんな風に思ってました。でも今回のことでこう変わりましたとかそういうあれじゃ。はい、そういうあれじゃないです。本当、俺はこの人のことが大嫌い、そう、大嫌いだなって思いました。本当、変な匂いだなって、田んぼみたいな匂いだなって。そうですか、わかりましたよ。嫌いで結構。ちょっとは包みなさいよ、大人なんだから。じゃあ、飲み行きましょうか。え？行きません？飲みに。え、私と？はい。あ、なんかこの後予定ありました？いや、大丈夫ですけど。え、私と飲みに行くんですか？はい。え、何か。田んぼみたいな匂いなのに。はい、だから席はちょっとあれですけど、俺は窓側に座りますけど。駅前にうまい酒屋できたんですよ。あ、そう。はい。じゃあ、行きましょうか。やったああ、シュガーカットだ。どうした？まだやる気か？いえ、先ほどはすいませんでした。実は、私はシュガーカットではありません。え？お久しぶりです、佐藤さん。苦虫物産の苦嵐さんでしょ？実は、私は苦虫物産の苦嵐です。だから言ったじゃないですか。ご存知の通り苦虫物産は先月倒産しました。あの大企業浅田物産に出し抜かれましてね。浅田の味ってそういうことか。苦嵐さん、実は私も天王ではないんです。え、実はこのくだりいる？天栗物産の佐藤です。さっきお久しぶりです佐藤さん。私は思いました。世の中はなんて甘くないんだ。なんで私だけがこんなしょっぱい目に遭わなければならないんだ。それで甘さへの憧れが強いあまりにこんなことを。そうでしたか。苦嵐さん、うちの会社で働けませんか。え？倒産したとはいえあれほどの企業を立ち上げた方だ。うまくいくこともいかないことも。甘い甘いよ、わかるでしょ、大人なんだから。よし、行きますよ、飲みに。はい。何やってる。はい。あんたも。え、自分もご一緒していいんですか。
何言ってんですか、失業中でしょ、飯食おう。ありがとうございます。あ、もしもし、今から3人でできれば窓側の席がいいんだけど。はい、辛さの後に少しの甘さが来る。そして後味はほんのり苦い。年下だけど、あんな社長だからついていくことにしたんです。はあ、味な男だ。